今日はピカに新しくサウンドエフェクトの効果が追加されたので紹介していきます。こんな感じの動画や、こんな感じの動画生成した時に自動で動画に合った音声を追加してくれるかなり面白い機能になります。まずはピカにアクセスしてトップページの入力バーにプロンプトを入力してます。こんな感じでアスペクト比が選択できたら最後にジェネレートボタンを押して生成を開始。あとはこれだけの作業でこんな感じの超リアルな動画が生成できます。このツールの URL と使い方を知りたい人はサウンドとコメントをお願いします。